これを理解できたら契約してやってもいい。まあ中卒の無能には難しいだろうけどな。商談のたび俺を侮辱してくる取引先の社員。しかも今日は約束の時間に1時間以上も遅刻してきた。だから俺は苦言を呈したのだが、激怒した彼は英語で書かれた資料を投げつけてくる。え？俺に指示できるんだろ？だったらそれぐらい読めて当然だろうが。困惑する俺に対し、取引先の社員はなおも暴言を吐く。わかりました。いい加減、うんざりしてきた俺は。大卒が当たり前って時代に中卒って。世の中、舐めてますか？俺は平野達郎。現在65歳で、長年勤めた会社を退職した後、アルバイトとして再雇用されている。本当だったらのんびり老後を過ごしたかったのだが、会社からぜひ、と慰留されたのだ。だから俺は自分の時間を取りやすいよう、折衝案としてアルバイトという道を選んだ次第。アルバイトという形ならば、いろいろと融通が利く。さて今日、俺は取引先へ打ち合わせに向かった。先方の担当者は吉村という名前。吉村は実に若々しくエネルギッシュで、自分の将来に強い期待を持っているようだ。実際俺も彼には無限の可能性があるように思えてならない。取引先では若いながらも重責を預けられているが、その手腕を見るに、それは決して贔屓ではないと感じられる。それと彼はいわゆる高学歴だ。日本の大学を卒業した後、アメリカの大学も出た経歴を持つ。それが彼の最終学歴である。一方俺は恥ずかしながら中卒だ。貧乏な家に生まれた俺は、経済的な事情で大学どころか高校進学さえ諦めなければならなかった。本当なら俺だって大学に行きたかった。大学に行っていろいろなことを学びたかった。しかし当時の経済状況はそれを許してくれず、俺はじくじたる思いを抱え、今なお完全にはそれを打ち消せないまま還暦を過ぎてしまった。だが俺は自分よりも学歴のある人間を恨んだり嫌ったりはしていない。それはそれ、これはこれである。人それぞれの人生や前後の状況というものがあるわけだから、そこを恨んだり妬んだりするのは筋違いだと考えている。すごいですね。だから俺は本心から賛辞を送ったが、これがまずかった。吉村は得意げになり、頼んでもいないのに自慢話を始めたのである。まずい、これは非常にまずい流れだ。そちらの学歴は？そして吉村は何の悪気もなくそんな風に聞いてきた。隠せるわけもないから俺は恥ずかしながら中卒なんですが、と返したが。はあ？それを聞くなり吉村は露骨に態度を変えた。まるで汚物を見るような視線を俺に浴びせてきたのである。つい先ほど俺に対して礼節ある対応をしてくれた人間と同一人物とはとても思えない。いやいや、高校ぐらいは出なきゃダメでしょ。その口調は俺の人生どころか俺の存在そのものを全否定するかのようだった。俺のことを同じ人間とすら扱っていないことが強く伺える。
大卒が当たり前って時代に中卒って、世の中舐めてますか？ひどい言いようだったが、事実だから受け止めるしかない。今この場で言い返しても、俺が中卒であることに変わりはない。感情的に反論しても角が立つだけだろうし、そんなことをしたら一体どんなことを言われるか分かったものではない。申し訳ない。心底嫌な気分にはなったが、俺は受け流して打ち合わせを開始する。こういう時は下手に出るのが一番だ。時間取らせないでよ。はい。吉村は終始学歴マウントを取り続けたが、打ち合わせ自体はなんとか最後まで進めることができた。ただ吉村から浴びせられた言葉は俺の心に重く押しかかった。それに打ち合わせの間ずっと向けられていた侮辱の視線も耐え難いものだった。はぁ、帰り道俺は心身ともに疲れ果てていた。俺の人生には時折こういうことがある。気にしても仕方ないと重々承知はしているし、一度や二度ではないのだから、いい加減に慣れてしまえと自分に言ってやりたくもなる。中卒ってそんなに悪いことなのか。だがそんな言葉も自然と漏れてしまうのが人情だ。確かに中卒なんて今のご時世探す方が難しい。だがだからといって全人生を否定されるような言葉を浴びせていいものなのだろうか。大学を出ていたり海外に留学した経験はそんな権利を人に与えるのか。俺の脳裏にはそんな風な黒い考えさえ思わずよぎってしまう。考えないようにしよう。考えがどんどん後ろ向きになってきたから、俺は慌てて頭を振った。こんなことを考えていても仕方ない。だから俺は一旦忘れることにしようと思い、それ以上は考えないようにして家路を急いだ。数日後、俺は二度目の商談のため取引先に向かった。先日の一件があるから決して楽しい気分ではない。行くか。学歴を悪く言われるのはもう仕方ない。ただ仕事の出来でどうこう言われることだけは何としても避けなければならない。そうなったら全て終わりだからだ。あれ？しかし取引先についても吉村の姿はどこにもない。覚悟を固めていた俺は思わず肩透かしを食らうような気持ちになってしまった。早く来すぎたかな。多分そうなのだろう。彼は優秀だから忙しいに違いない。おかしいぞ。だが予定の時刻を過ぎても彼は現れなかった。日程を確認してみたが今日で問題ない。一体何があったのだろうか。一時間後、ようやく吉村が姿を現した。あれ？来てたの？だが彼は謝るどころか一切悪びれる様子なし。その態度はどこまでも横柄かつ尊大だった。むしろ早く来すぎた俺の方が悪いとでも言いたげな表情である。申し訳ありませんが、私も別件の仕事が入っているのです。時間がずれる場合は事前連絡をしていただきませんと。俺は苦言を呈する。しかし帰ってきたのはうるせえという罵声。中卒の分際で何を偉そうに言ってるんだ。例によってそれは俺の心に重く響く。だが俺は歯を食いしばって耐えた。何も言い返せないってやつか。
なんか言い返してみろよ、中卒。沈黙を貫く俺に対し、吉村は罵声の度合いを高めていく。もはや俺は人間ではなく、サンドバッグだ。向こうもそんな風に思っているに違いない。学歴だけじゃなくて根性もないみたいだな。やがて吉村はゲスな笑みを浮かべ、俺に資料を投げつけてきた。そして、これが理解できたら契約してやってもいい、と言い放つ。なるほど。だが俺は怒ることなく資料を一別。流れるような口調で英文を読み上げ、さらにはスペルミスも指摘してやった。初歩的なミスですね。英語は不得意ですか？確かに俺は最終学歴は中卒だ。しかし社会人となってから俺は英語を死に物狂いで勉強した。理由は簡単である。英語を話せば世界に通用できるからだ。長い独学の日々だが、妻の支えもあり、俺はわずか3年でネイティブレベルの語学力を手に入れた。そんな。当然吉村は困惑している。こんな中卒が嘘だ。自分の目の前で何が起きているのか彼はまるで理解できていない。その様子は昔の俺そっくりだ。かつての俺はトップを目指すことに固執するあまり、その理由さえ見失った。妻に恥をかかせてはいけない、そんな脅迫観念に駆られた俺は、ただひたすらに上を目指してしまったのだ。誰にも批判されない、できないような男になろう。妻の隣にいても違和感のない清潔感、堂々たる立ち振る舞いと有能さ、地位、経済力、それら以外には一切価値がないと思い込んでしまったのだ。無理しないで。しかし妻はそんな俺を戒めた。さすがに頑張りすぎよ。そんなに頑張ったら壊れてしまうわ。そういうわけにはいかないよ。君に恥ずかしい思いをさせるわけにはいかないから。だけど。だが俺は最初それを素直には受け入れられなかった。むしろお前のために頑張っているのにどうして理解してくれないんだとさえ思ってしまった節もある。しかしそれでもやがて俺は間違いに気づいた。妻は金を稼ぎ地位のある俺ではなく、自分を愛してくれる俺を愛していたと知ったのだ。そういうことか。そのあたりの事情を踏まえると、吉村にはそういう相手がまだいないようだ。死や凶作に陥った時、それを戒めてくれるような相手が、おそらくそういう存在がいなければ彼は変われないだろう。ちょっと聞いてくださいよ。パニック状態になった吉村は上司を連れてきた。情けないにも程がある。俺はエリートですよね。それでこの人は中卒なのに俺よりも堪能な英語を喋る、こんなのおかしいでしょう。むちゃくちゃな言い分だが、上司は眉間にシワを寄せるだけ。実を言うと彼の上司と俺は長年一緒に仕事をしてきた同志だ。いい加減にしろ。上司は俺のことを深く信頼してくれているから、何があったか知るなり激怒した。そうやって学歴ばかり判断基準にしていると、お前の周囲からは誰もいなくなるぞ。それは。徹底的に鼻っ柱をへし折られる吉村。俺は最初こそ留飲を下げたが、そのうち見ていられなくなり助け舟を出した。誰だって失敗はするよ。俺も気配りが足りなかったし、彼にはまだ未来がある。あまり言わないでやってくれ。上司は、君がそこまで言うのなら、と
それ以上の叱責をやめた。そして次はないからなと言いながら立ち去っていく。俺にも君みたいな時期があったよ。一人取り残された吉村は今にも泣き出しそうだ。俺はそんな彼に対し優しい声をかける。頑張れば頑張るだけ周りが見えなくなってしまって。だけど君は若いから気をつければ大丈夫だよ。だから気にしないで。はい、すみませんでした。吉村さんは心から反省している様子だ。俺はそれを見て彼ならば大丈夫だろうと確信する。数年後、俺が予想した通り吉村さんは取引先の会社にとって欠かせない存在となった。あの時はすみませんでした。そして彼はわざわざ俺のところまで挨拶に来てくれたのである。あの頃とは全くの別人で、今では広い視野を持っているように思えた。あの経験があったからこそ私は成長することができました。あなたのおかげです。すっかり謙虚になった吉村さん。俺はそれを見て嬉しくなったし、彼とがっちり握手できることに喜んでもいた。人は変われるのだ。最後までご視聴ありがとうございます。もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。